أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. 歴史ではメッカの征服に関するハズラト・アブーバカルの夢に言及されています。したがってハズラト・アブーバカルは聖預言者に自分の夢について語りながら次のように申し上げたと述べられています。聖なる預言者よ、私はある夢を見せられたのだ。そして私は夢の中であなたを見たし、私たちがメッカに近づいているのを見ました。したがって一匹のメス犬が吠えながら私たちに向かってやってきた。そして私たちがそれに近づくと、それは仰向けになり、そのミルクが流れ始めたと。そこで聖預言者はこう言いました。彼らの悪が取り除かれ、そして利益が近くになりました。彼らはあなたとの親族関係を通して、あなたに庇護を求めるだろう。そしてあなたが彼らの一部と会うだろうと。つまり、聖預言者はこのように夢を解釈しました。彼は言いました。したがってあなたがアブ・スフィアンを見た場合、彼を殺さないでくださいと。したがってイスラム教徒はマルルズ・ザハランという場所でアブ・スフィアンとハキン・ビン・ハザムを捕らえました。イブネ・ウクバは次のように語ります。アブ・スフィアンとハキン・ビン・ハザムが戻っていたとき、ハズラト・アッバースは聖預言者にこう言いました。聖なる預言者よ、私はアブ・スフィアンのイスラム教について恐れると。アブ・スフィアンがどのように聖預言者への服従を受け入れ、イスラム教の克服を認めたかというこの詳細についてすでに言及されています。いずれにせよ、ハズラト・アッバースは彼がイスラム教を理解し、神の軍隊が聖なるあなたと一緒にいることを目撃するために彼を呼び戻すべきだと言いました。別の伝説によれば、イブネ・アビ・シェバは次のように伝えています。つまりアブ・スフィアンが戻ろうとしたとき、ハズラト・アブバカルは聖預言者に向かって、聖なる預言者よ、あなたの命令があれば彼を途中で止めるべきだと申し上げました。もう一つの伝説によれば、イブネ・イスハクは次のように伝えています。つまりアブ・スフィアンが戻っていたとき、聖預言者はハズラト・アッバースに向かって、彼、つまりアブ・スフィアンを谷の峠で止めてくださいと言いました。したがってハズラト・アッバースはアブ・スフィアンを捕らえて止めました。そこでアブ・スフィアンはアーバニ・ハシムよ、あなたたちが欺くのですかと言いました。ハズラト・アッバースは預言者の信奉者たちは欺くものではないと答えました。別の伝説によれば彼はこう答えたと述べられています。つまり私たちは決して欺くものではないが、あなたが神の軍隊及び神が不信者たちのために用意したものを目撃するために朝まで待つべきだと。したがってハズラト・アッバースは朝になるまでアブ・スフィアンをその谷の中で止めておいた。イスラム軍隊がアブ・スフィアンの前を通り過ぎたことに言及しながら、ソボルル・ホダー・ワ・レシャードの中で次のように述べられています。アブ・スフィアンの前にはモハジェリンとアンサーを含む聖預言者の緑色を着用した部隊が現れた。そしてその中に旗とフラッグがあって、アンサーのすべての部族が一本の旗とフラッグを持っており、彼らは鉄で覆われていました。つまり鎧などのような軍服を着ていて、彼らの
の目だけが見えていた。時々ハズラット・ウマルの大きな声が彼らの中で聞こえていた。彼はあなたたちの最初の部分があなたたちの最後の部分と一緒になることができるようにゆっくり歩いてくださいと言っていました。その部族に1000人の鎧を着ていた人々が含まれていたと言われています。聖預言者はハズラット・サード・ビン・オバダに自分の旗を与え、そして彼は軍の前にいました。ハズラット・サードがアブ・スフィアンの近くに着いたとき、彼はアブ・スフィアンに声をかけてこう言いました。今日の日は流血の日であり、今日の日禁じられていたものの禁止が許され、今日の日クレーシが屈辱を受けるだろうと。そこでアブ・スフィアンはアッバースに向かって、アッバースよ、今日は私の保護の責任があなたにあると言いました。その後、他の部族たちがそこを通り過ぎ、そしてそれから聖預言者が来臨なされた。聖なる彼はガスワと呼ばれる自分のラクダに乗っており、そして聖なる彼はハズラット・アブバカルとハズラット・ウサイド・ビン・ホゼールの間にいて、彼ら二人と話をなされながら来臨なされました。ハズラット・アッバースはアブ・スフィアンに向かって、これが聖預言者であると言いました。ハズラット・アブドゥラビン・ウマルは語ります。メッカの征服の機会に聖預言者がメッカに入ってきたとき、聖なる彼は女性たちが馬を自分のスカーフで打ちながら押し戻していたのを見ました。したがって聖なる彼は微笑みながらハズラット・アブバカルを見て、アブバカルよ、ハッサン・ビン・サバットが何を言ったのですかと言いました。したがってアブバカルは次の祝を唱えました。アディムとボナイヤティ・イッラムタロハとシールンナカモエドハカダユナゼナルアインナタムスレハティンヨラテモフンナビルホモリンネサウ。すなわちあなたたちがカダーという山の場所を約束されている軍隊が誇りを巻き上げているのを見なければ、私は自分の最愛の娘を失うべきだ。それらの迅速な馬は自分の手綱を引いており、そして女性たちが自分のスカーフでそれらを打っているのだ。そこで聖預言者はハッサンが言及した場所、つまりカダーという場所を通してこの町に入ってくださいと言いました。カダーはアラファートの別の名前であり、外側のメッカから内側のメッカに下る峠であります。メッカの征服の時、聖預言者はここを通してメッカに入りました。メッカの征服の機会に聖預言者が平和を発表した時、ハズラット・アブバカルは聖預言者に向かって聖なる預言者よ、アブスフィアンが名誉を願うと申し上げました。そこで聖なる彼はアブスフィアンの家に入る人は誰でも安全になると言いました。メッカを征服した後、聖預言者がホバルという偶像を破壊することを命令したので、それが破壊されました。そして聖なる彼はそのそばに立っていました。そこでハズラット・ズベール・ビン・アワンはアブスフィアンに向かってこう言いました。アブスフィアンよ、オホドの戦いの日にそれがあなたたちに報酬を与えたということを発表したとき、あなたがそれを非常に誇りに思っていたそのホボルが破壊されているよと。そこでアブスフィアンはこう答えました。アワムの息子よ、今そのような話を見逃してください。なぜならば、もし聖なるモハンマドの神の他に別の神が存在していたならば、今日起こったことが決して起こらなかったはずだと。その後、聖預言者はカーバ神殿の隅に座り、そして人々が彼の周りに集まっていました。ハズラット・アブ・フレラは語ります。メッカの征服の日、聖預言者が座っておられ、そしてハズラット・アブバカルが彼を警備するために剣を持って彼の頭の方に、つまり彼のそばに立っていましたと。ホネンの戦いについて次のように言及されています。ホネンの戦いの別の名前はハワゼンの戦いであります。そしてまたオータースの戦いと呼ばれることもあります。ホネンはメッカ聖地とタイフの間、メッカから30マイルの距離に位置する谷です。ホネンの戦いはメッカの征服の後、ヒジラ歴8年シャワール月に起こった。伝説によれば、神が自分の使徒にメッカの勝利を与えた後、ハワゼンとサキーフ族の首長たちはお互いに会議しました。それらの人々は聖預言者が彼らと戦うこともあるのではないかを恐れていました。マリク・ビン・オフ・ナスリはアラビアの諸部族を集めたので、ハワゼンに加えてバヌ・サキーフとバヌ・ナサルとバヌ・ジャシャムとサード・ビン・バカル・ナラビにバヌ・ヘラールの中からの数人が彼のもとに集まった。それらの
のすべての人々が一緒になってアウタースという場所に集まった。アウタースは骨の近くの谷です。マリック・ビン・オフは聖預言者についてのニュースを持ってくるために自分のスパイを送った。聖預言者はそれらの人々が集まったというニュースを聞くと、彼はそれらの人々についてのニュースを持ってくるために自分の仲間の一人であるアブドゥッラビン・アブ・ハズラト・アスラミを彼らに送った。その後、聖預言者はハワゼンと戦うために出発することを決定し、戦いのためにサフワン・ビン・ウマイヤと自分のいとこであるノファル・ビン・ハリスから武器を借りました。このようにして聖預言者は1万2000人の軍隊を連れてバヌ・ハワゼンと戦うために出かけ、そして早朝にホネンという場所に到着し、谷の中に入りました。多神教徒の軍隊がすでにこの谷の峠に隠れていたため、彼らは突然イスラム教徒を攻撃し、非常に激しく矢を撃ったので、イスラム教徒は向きを変えて逃げ分散してしまった。そのため、聖預言者のそばに数人のサハバだけが残り、ハズラト・アブバカルもそれらの一人でした。アブ・イスハクによれば、ある人はバラーのところに来て、あなたたちがホネンの日に背を向けたのだと言いました。彼はこう答えました。私は聖預言者について彼が背を向けなかったと証言するが、せっかちで武装していない人々がハワゼン族に行き、そして彼らが熟練した車種たちの部族であったため、彼らは雨のように矢を放ち、あたかもそれはイナゴのようでした。その結果、彼らは自分の場所を撤退しなければなりませんでした。そのような状況の中で、モハジリンの中からハズラト・アブバカルとハズラト・ウマルが聖預言者と一緒に固執し、そして聖なる彼の家族の中からハズラト・アリ、ハズラト・アッバース・ビン・アブドゥル・ムッタリブとアブ・スフィアン・ビン・ハリス、並びに彼の息子であるファザル・ビン・アッバースとラビア・ビン・ハリスとウサマ・ビン・ゼイドが一緒に残ったことに言及されています。ハズラト・アブ・カタダは語ります。ホネンの時、私はイスラム教徒の一人が多神教徒の一人と戦っているのを見ました。そしてもう一人の多神教徒が騙しながら彼を殺すために密かに背後から彼を攻撃しようとしていた。そこで私はイスラム教徒をこんな風に騙して攻撃しようとしていた人の方へ急いで前進した。彼は私を殺すために自分の手を挙げたが、私は彼の手を打ってその手を切り落とした。その後、彼が私を掴んで非常に固く締めたので、私は無力になった。それから彼は緩くなって私を離しました。私は彼を押し離し、そして彼を殺した。反面、ムスリムたちが敗北して逃亡する状況が起こり、私も彼らと一緒に逃げた。彼は言います。その後、人々は戻ってきて、聖預言者の元に集まり始めた。したがって聖預言者はこう言いました。殺された人について自分が彼を殺したという証拠を提出する者は誰でも、殺された者の所持品が殺す人の所有になると、私は自分が殺した人に関して証言を見つけるために立ち上がったが、私のことを証言する人が誰も見当たらなかったので、私は座った。それからアイディアが浮かび、私は殺された人のその出来事について聖預言者に話した。彼と一緒に座っていた一人がこう言いました。彼が言及した被害者の武器を私が持っています。あなたはこれらの武器の代わりに彼に何かを与えて満足させてくださいと。つまり武器を持っていた人がそれを言った。すなわち私が持っているものを私に与え、そして彼に別の何かを与えてくださいと。ハズラト・アブバカルはそこに座っていました。ハズラト・アブバカルはこう言いました。聖なる彼がクレーシュの臆病な人に品物を与えさせるのに、神とその人の側から戦う神のライオンの一人を無視するということは決してできないとハズラト・アブカタダは言います。聖預言者は立ち上がって私にそれらの品物を与えさせた。私はそれらでナツメヤシの果樹園を購入した。そしてそれは私がイスラム教での財産としてできた最小の富でした。ハズラト・ムスレヘ・マウドは次のように述べています。ご覧ください。歴史によれば、ホネンの戦いの機会にメッカの不信者たちが今日私たちは勇気の本質を示すと言いながらイスラム軍隊に加わ
わり、その後、バヌサキーフの攻撃に耐えることができず、戦場から逃げ去った時、聖預言者の周りに12人のサハバだけが残っていたこともありました。1万人のイスラム軍隊は混乱してしまい、3000人の車種を含んだ不信者たちの軍隊が聖なる彼の右側と左側の山に登っていて、彼に矢を放っていたが、その時でさえ彼は撤退したくなく、むしろ前進したかったのです。ハズラト・アブーバカルは動揺して、聖なる彼の乗り物の手綱を掴んでこう申し上げました。聖なる預言者よ、私の命はあなたに犠牲なり、これは前進する機会ではありません。もうすぐイスラム軍隊が集まるので、その後私たちは前進するだろうと。しかし、聖預言者は非常に情熱的に私の乗り物の手綱を離してくださいと言いました。そしてその後、それを迅速に走らせてこう言いながら前進しました。アナンナビヨラカジブ、アナブのアブドルムッタリブ。すなわち、私は約束された預言者であり、私の保護が永久に約束されています。私は嘘ではありません。ですから、あなたたちが3000の車種であっても、あるいは3万人であっても、私はあなたたちのことを気にしていません。そして、多神教徒たちよ、私のこの勇気を見て、私を神として考えてはいけない。私は単なる人間であり、あなたたちの首長のアブドゥル・ムッタリブの息子、つまり孫であると。聖なる彼の叔父であるハズラト・アッバースの声がとても大きかった。聖なる彼は彼を見てこう言いました。アッバースよ、前に来て声をかけてください。そして大きな声でこう言ってください。バクラ省のサハバよ、つまりバクラ省を暗記した人々よ。ホデビアの日に木の下で忠誠の誓いを立てた人々よ。神の人があなたたちを呼んでいると。アルサハビは言います。メッカの回収したばかりのイスラム教徒たちの臆病のせいで、イスラム軍隊の前線が後ろに向かって逃げたとき、私たちの乗り物も走り始めました。そして私たちがそれらを止めようとすればするほど、それらは後ろに向かって走っていた。したがって、ハザラト・アッバースの次のような声が戦場で響き始めた。つまり、バクラ省のサハバたちよ。ホデビアの日に木の下で忠誠の誓いを立てた人々よ。神の人があなたたちを呼んでいると。彼は言います。この声を耳にしたとき、私は自分が生きているのではなく、むしろ死んでいて、イスラフィールのトランペットが空中に響き渡っているかのように感じました。私が自分のラクダの手綱を力強く引っ張ったので、その顔が腰に当たったが、それは非常に慌てていたので、私が手綱を緩めると、すぐにそれは後ろへ逃げました。そこで私並びに他の多くの仲間たちが剣を取りました。多くの人がラクダを飛び降り、一部はラクダの首を切り落とし、そして聖預言者に向かって走り始めました。したがって自発的にメッカに向かって逃げていた1万人の軍隊が短い間に聖なる彼の周りに集まり、そして彼らはすぐに山に登って敵を破壊しました。そしてこの危険な敗北は偉大な勝利の状態に変わりました。タイフの戦いについて次のように述べられています。タイフはメッカの西約90マイルにある有名な都市で、ヒジャーズの山間の町です。ここにはブドウや他の果物がたくさんあります。バヌサキーフがここに定住していた。ハワゼンとサキーフの敗北を受けたほとんどの人々が自分の主張であるマリク・ビン・オフ・ナサリと一緒にタイフに逃げてきて、ここで砦の中に閉じ込められた。したがって聖預言者は骨を終えた後、ジェラナで戦利品を分配しました。そして同じシャワール月に、つまりヒジラ歴8年にタイフへ行くことを意図しました。ジェラナはメッカからタイフへの道の近くの移動の名前です。メッカから27マイルの距離にあります。聖預言者が何日間タイフを包囲したかについて様々な伝説があります。一部によれば10夜ちょっと包囲していたという見解です。一部の人々は彼が20夜ちょっと包囲したと述べています。20日間包囲したと言われることもあります。ある伝説によれば聖預言者が約30日間タイフの人々を包囲したと述べられています。イブネ・ヘシャムによれば17夜包囲したと言われることも
もあります。サヒ・ムスリムの中でハズラツ・アナスは私たちが40夜彼らを包囲していたと伝えています。聖預言者がタイフでサキーフを包囲していたとき、聖なる彼はハズラツ・アブバカルにこう言いました。ああ、アブバカルよ、私は自分がバタでいっぱいになっていたお椀が提供されたのを夢で見たが、あるオンドリがくちばしで撃ったので、お椀に入っていたものがすべて流れ去ったのだと。ハズラツ・アブバカルはこう申し上げました。聖なる預言者よ、私はあなたが今日彼らに対して意図するものに達成することができるとは思わないと。聖預言者は私自身もそのように起こっているのを見ていないと言いました。したがってしばらくしてハズラツ・オマルは私が人々の間で出発することを発表するべきではありませんかと申し上げました。聖預言者は、はい、もちろんだと答えました。したがって、ハズラツ・オマルは人々の間で出発することを発表しました。つまり期間を発表しました。ヒジラ歴9年ラジャブ月に起こったタブークの戦いについて次のように述べられています。タブークは貿易キャラバンの一般的な通路であったメディナからシリアへの国土に位置し、アルコラーの谷とシリアの間にある町です。それはまたアスハブルエカ、つまり森の人々の町と呼ばれることもあります。聖なるシュエブ預言者が彼らに使わされた。タブークの戦いの時、ハズラツ・アブバカルが聖預言者と一緒にいて、聖預言者はタブークの戦いで彼に大きな旗を与えました。タブークの戦いの時、ハズラツ・アブバカルが聖預言者に提供した自分のすべての富は4000ディルハムの価値がありました。聖預言者がタブークの戦いの準備をするようにサハバに命じた時、彼はメッカと他のアラブの部族に彼らも聖なる彼と一緒に行くべきだというメッセージを送った。そして聖なる彼は彼らに強調してこのことを命令し、これが聖なる彼の最後の戦いであると言った。したがって、この機会に最初に富を持ってきたのはハズラツ・アブバカル・シッディでした。彼、つまりハズラツ・アブバカルは4000ディルハムの価値であった自分の家のすべての富を持ってきました。聖預言者はハズラツ・アブバカルに家族のために何かを残したかどうかについて尋ねました。したがって彼は家族のためにアッラーとその使徒を残してきたのだと答えました。ハズラツ・ウマル・ビン・カッターブは自分の家の富の半分を持ってきました。聖預言者がハズラツ・ウマルに家族のために何かを残してきたかどうかについて尋ねたとき、彼は半分を残してきたと申し上げました。ハズラツ・アブドゥルラフマン・ビン・アウフはこの機会に100億ヤを提供しました。それは約4000ディルハムの価値になります。それから聖預言者はこう言いました。ウスマン・ビン・アッファンとアブドゥルラフマン・ビン・アフは地上におけるアッラーの宝物の一つであり、彼らはアッラーの喜びのために費やすのです。彼らは多くの富を提供したのだと、この機会に女性たちも自分の宝石を提供しました。そしてハズラツ・アサム・ビン・アディは70ワサクのナツメヤシの実を提供しました。それは約262万になります。1万を40キロとしたら、それは約1500キロ、つまり1トン以上、1.5トン弱になります。ザイド・ビン・アスラムは父親によって伝えます。私はハズラツ・ウマル・ビン・カッターブが次のように語っているのを聞いた。つまり、聖預言者は慈善を行うように私たちに命令しました。当時、私が富を持っていたので、もしいつか自分がハズラツ・アブバカルを追い抜くことができるならば、今日はそれができると私は考えました。彼は言います。したがって私は自分の富の半分を持ってきました。つまり、ハズラツ・ウマルは言いました。そこで聖預言者は家族のために何を残してきたのかと尋ねました。ハズラツ・ウマルは言います。私は持ってきたものと同等なものを家族のために残してきたのだと答えた。それからハズラツ・アブバカルは自分が持っていたすべてのものを持ってきました。ハズラツ・ウマルは言います。それからハズラツ・アブバカルが来ると、彼は自分が持っていたすべてのものを持ってきました。聖預言者はアブバカルよ、あなたが家族のために何を残してきたのかと尋ねました。彼は、私は彼らのために神とその人を残してきたのだと申し上げました。
そこでハズラット・ウマルは自分がこう思ったと語ります。神に誓って言います。私はこれから自分が何事においても彼を追い抜くことは一切できないだろうと、ハズラット・マシーヘ・マウドは次のように述べています。かつて人々は神聖な宗教のために自分の命をヤギや羊のように犠牲していた時代があった。財産については申すまでもなく、ハズラット・アブバカルは1回以上自分のすべての財産を犠牲したことがあります。したがって彼は一本の針さえ家に残しておかなかった。そして同様にハズラット・ウマルは自分の能力と理解に応じて、そしてウスマンもまた自分の力と地位に応じて、そしてそのようにしてそれぞれの地位に応じて全てのサハバは自分の富と命をもってこの神聖な宗教のために犠牲を払う準備ができていた。この次にハズラット・マシーヘ・マウドは忠誠の誓いを立てている人々について述べます。つまり他方忠誠の誓いを立て自分が世俗に対して宗教を優先するということを宣言する人々ですが、助けと援助を行う機会に自分のポケットをきつく押さえて保つのです。そのような世俗的な愛を持て誰かが宗教的な目的に達することはどうしてできるのでしょうか。そしてそのような人々の存在はいかなる利益ももたらすことはどうしてできるのでしょうか。決してできないのです。それから彼は述べます。神は次のように仰せられています。ランタナアルルビラハッタトンフェクミンマトヒブン。すなわちあなたたちは自分の好きなものを費やさなければあなたたちの善行は善行と言われることができないと、ハズラット・アブバカルが聖預言者と一緒に一人のサハビを埋葬したことについてハズラット・アブドラビン・マスウードは次のように語ります。タブークの戦いの機会に私が聖預言者と一緒にいたとき、かつて私が深夜に起きると私は軍隊の片側に火の光を見ました。したがって私はそれが何であるかを見るためにそこに行くと聖預言者ハズラット・アブバカルとハズラット・ウマルがいるのを見ました。そしてハズラット・アブドッラ・ズル・ベジャデン・ムズニが亡くなっていて、彼らが彼の墓の穴をすでに掘っておいたのを私は見ました。そして聖預言者が墓の穴の中にいて、一方ハズラット・アブバカルとハズラット・ウマルが彼の遺体を聖なる彼に向かって運んでいた。そして聖預言者は私の兄弟を私の近くにしてくださいと言っていました。したがって彼ら二人はハズラット・アブドゥラ・ズル・ベジャデンの遺体を聖預言者に向かって運んだ。彼らが彼を墓の中に置いた後、聖なる彼は次のように祈った。アッラフマ・インニ・アムセト・ラジアン・アンホ、ファルゼ・アンホ、すなわち神よ、私は彼に満足している状態で夜を迎えた。したがってあなたも彼に満足したまえ。ハズラット・アブドッラビン・マスウッドは言います。その時私は自分がそのお墓の中にいたものであったならばなと絶望しました。ハズラット・アブドッラ・ズル・ベジャデンはバヌ・ムゼナ族に属していました。彼についての叙述によれば、彼の幼い頃に彼の父親が亡くなり、彼は遺産として何も受け継がなかった。彼のおじは裕福な人であり、そのおじが彼を扶養していたので、彼も裕福になりました。メッカの征服後、彼がイスラム教を受け入れたとき、彼のおじはすべてのものを彼から取り戻し、したがって彼の腰巻きさえ奪い取ったのです。それから彼の母親が彼女が自分の巻物を2つの部分に分けたので、ハズラット・アブドゥラは1枚の部分を腰巻きとして使い、そしてもう1枚の部分で上半身を負った。それから彼はメディナに来てモスクの中で横になった。その後、聖預言者と一緒に朝の礼拝を捧げた。彼は言います。聖預言者が朝の礼拝を終えた後、人々の中で誰か新しい人がいるかどうかを確認するために人々を注意深く見ていました。したがって聖なる彼がハズラット・アブドゥラを見たとき、彼を見知らぬ人とみなし、そしてあなたは誰ですかとハズラット・アブドゥラに尋ねました。
ました。ハズラト・アブドゥッラは自分の血統について説明しました。別の伝説で次のように述べられています。つまり、彼は私の名前がアブドゥル・ウッザだと申し上げた。そこで、聖預言者は、あなたがアブドゥッラ・ズルベジャデン、つまり2枚の巻物の人ですかと尋ねました。それから、あなたは私の近くにいてくださいと言いました。したがって彼は聖預言者のゲストの中に含まれ、聖なる彼が彼に聖クランを教えていました。したがって彼は聖クランの多くを暗記しました。そして彼は声が大きい人でした。ハズラト・アブバカル・シッディークが巡礼の機会にアミールになったことについて次のように述べられています。ヒジラ歴9年、聖預言者はハズラト・アブバカル・シッディークを巡礼のアミールに任命してメッカへ送った。このことの詳細は次の通りです。聖預言者がタブークから戻ってきたとき、彼は巡礼を意図しました。それから彼は多神教徒たちが他の人々と一緒に巡礼を行うので、多神教徒たちもそこに来ていて、彼らが多神教的な言葉を暗唱し、裸になってカーバ神殿を巡回するということを言われました。このことを聞いて聖預言者はその年巡礼への意図を諦め、ハズラト・アブバカル・シッディークを巡礼のアミールに任命して送りました。ハズラト・アブバカル・シッディークは300人のサハバと一緒にメディナから出発しました。そして聖預言者は彼と一緒に20頭の生贄の動物を送り、聖預言者は自分の手でそれらの首に供物の象徴として首輪をつけ、そして印をつけました。そしてまたハズラト・アブバカル自身も5頭の生贄の動物を一緒に持っていきました。伝説によればハズラト・アリがトーバ書の最初の諸説について巡礼の時に発表したと述べられています。この伝説は次のようにあります。アブ・ジャファル・モハンマド・ビン・アリは伝えます。バラート書、つまりトーバ書が聖預言者に掲示された時、聖なる彼はハズラト・アブバカルを巡礼のためのアミールとしてすでに送っていたのです。彼が人々によって聖なる預言者よ、もしあなたがこの書をハズラト・アブバカルに送ってくれれば、彼はそこでこれを暗唱することができるだろうと言われました。聖なる彼は私の家族を除いて誰も私に代わってこの義務を果たすことができないと答えました。それから彼はハズラト・アリを呼び出して、トーバ書の冒頭に述べられたものを持っていき、犠牲の日に皆で人々が集まった時、そこでこう発表してくださいと彼に言いました。つまり、いかなる不信者も天国に入らない。そして今年以降、いかなる多神教徒も巡礼をすることができない。そしてまた、誰もが裸の身で全身を巡回することは許されないだろう。そして聖預言者が契約を結んだ人は誰でもその期間が満たされるだろうということを、ハズラト・アリビン・アブタラブは聖預言者のラクダのアズバーに乗って出発し、途中でハズラト・アブバカルに会ったのです。ハズラト・アリがハズラト・アブバカルに会ったのはアラジまたはザッジャンの谷でした。アラジはメディナとメッカの間の道に位置する峡谷であり、キャラバンがそこに宿営します。そしてザ・ジャンはメディナに向かう途中のメッカ郊外の場所であり、メッカから25マイル離れています。とにかく、ハズラト・アブバカルが途中でハズラト・アリを見たとき、彼はあなたがアミールに任命されたのか、またはあなたが私に従うべきかと尋ねました。ハズラト・アブバカルがすぐにそれを言ったのは、彼の極度の謙遜さを示しています。つまり、聖預言者によって送られたので、今あなたがアミールになるか、または私に従ってこのキャラバンに同行するかと、ハズラト・アリはあなたに従うと答えた。それから彼ら二人は去りました。ハズラト・アブバカルは巡礼に関する事柄において人々を観察した。その年、アラブ人は自分たちが無知猛昧な時代に野営していたのと同じ場所で野営しました。犠牲の日が来た時、ハズラト・アリは立ち上がり、そして聖預言者によって命じられたことを人々に発表して
こう言いました。人々よ、いかなる不信者も天国に入らず、そして今年以降、いかなる多神教徒も巡礼をせず、誰もが裸の身で神殿を巡回することも許されないだろう。そして聖預言者が契約を結んだ人は誰でもその期間が満たされるだろうと。そしてすべての民がその安全な場所または自分の領土に戻ることができるように、人々にこの発表の日から4ヶ月間の猶予を与えた。それ以降、多神教徒の誰にもどんな契約や約束もなく、責任もないだろう。ただし、聖預言者となされた定期間の契約や約束を除いて、つまりまだ期限が切れていない約束を除いて、いかなる新しい契約も結ばれないだろう。そしてその年以降、どの多神教徒も巡礼を行ったこともなく、誰かが裸の身で巡回を行ったこともありませんでした。別の伝説によれば、ハズラッアリは次のように語ります。つまり、ハズラッアブバカルがアラファという場所に来て、人々にスピーチしました。彼がスピーチを終えた後、私に向かって、アリよ、聖預言者からのメッセージを伝えてくださいと言いました。したがって私は立ち上がり、そして私はバラート書の40節を彼らに朗読しました。それから彼ら2人、つまりハズラッアリとハズラッアブバカルは聖預言者のもとに戻りました。この言及はまだ続きますが、現時点で私はこの間亡くなった一人の女性に言及したいと思っています。そして彼女のジャナザ礼拝も指導します。インシャアラ。彼女はアマトル・ラティーフ・クルシードさんです。彼女はカナダにいました。彼女はアルファザル・ラブワのアシスタント編集者であった故シェイク・クルシード・エマツさんの妻でした。この間95歳で亡くなりました。インナリッラヘワインナイレヘラジム。神の恩寵によりワシエット制度に関与していました。彼女はハズラット・マシヘマウドのサハバであるハズラット・ミヤ・ファザル・モハマド・ハルシヤ出身の孫およびタルワンド・デオリ・ハズラット・アンマジャンの教師であるハズラット・ハキーム・アラバクシさんの娘にあった孫であり、ダルベーシュ・カディアンであるミヤ・アブドゥル・ラヒム・デアナツさんとアメナ・ベガムさんの長女でした。彼女はカディアンのヌスラット女子高等学校から中学を卒業しました。その後、43年か44年にジャミア・ヌスラットに入学し、2年間ジャミア・ヌスラットで勉強しました。それからプライベートでアディーブ・アレムの試験に合格しました。先ほど私が言ったように、彼女はアルファザルのアシスタント編集者のシェイク・クルシード・エマと結婚しました。そしてハズラット・カリファトル・マシー・サニがマスジッド・ムバリクで彼らのネカを発表しました。神は彼女に息子3人と娘2人を授けました。彼女はムラビセルスラであるアブドゥル・バシット・シャヒドさんの姉妹でした。彼は最近ここにいて、そしてロンドンでも働いていた。バシットさんは長い間アフリカにいたこともあります。彼女の孫の一人であるワカース・エマド・クルシードはアメリカでのムラビシルスラです。これは学識のある良い家族です。彼女の姉妹の一人であるアマトル・バリ・ナシルさんもまた学術的なサービスを提供しています。アマトル・ラティーフさんは13歳でラジナ・エマイラの様々な分野で奉仕し始め、彼女の奉仕は70年間続きました。彼女はハズラット・カリファトル・ムシーサニの支持とハズラット・ウムル・モメニン、ハズラット・サイユダ・ヌスラット・ジャハン・ベガムさんの指導及び様々な長老たちの監督の下で働く機会を得ました。カディアンで奉仕することができ、それから大陸の分割後、彼女はハズラット・カリファトル・ムシーサニ並びに故ハズラット・チョティ・アパの指示によって移住者たちの女性たちの責任者として奉仕することができました。同様に婦人会の様々な役職を務めることができました。長い間セクレタリー・イシャートを務めたこともあります。1979年から1986年までミスバーの編集者になっていました。1986年から彼女はカナダに滞在しており、そこにもまたラジナ・エマイラの名誉顧問を務めていました。出版と印刷においてラジナ・エマイラの歴史の最初の4巻及びアルマサビとアル・アズハーの編集にたくさん尽力しました。ハズラット・チョティ・アパと一緒に44年間奉仕する名
栄誉を受けました。ナセラトル・アハマディアの最初の総会は彼女の意思と監督の下で行われました。アマトル・ラティフさんはセクラテリー・ナセラトでした。彼女は夫のシェイク・クルシードさんと一緒になってラヘ・イーマンおよびジャマート・アハマディアの様々な歴史を編集しました。彼女の息子のライケマット・バシールは述べます。母親は家のすべての子供たちにジャマートやkhiラファトに反対することがあれば、それを全く聞かなく、そしてそのようなことを耳にすることがある場合、それを決して口で繰り返さないようにという深い教訓を教えました。なぜならば、神の特別な指示がジャマート・khiラファトについているからです。彼女はこう言っていました。すべての試練や騒動の後、神よりの印がジャマートのために現れるので、あなたたちが理由もなく騒動に巻き込まれるはずではないと、それから述べます。彼女はまるでジャマートの歩き回っていた歴史のようでした。非常に社交的で、すべての人の幸福を望んでおり、神に頼り、人類に仕えるのが非常に好きでした。カナダに移ってくる多くの新しい移民家族の再定住に積極的に関与していました。それから彼女のもう一人の子供がこう述べています。私たちの母親はkhiラファトを非常に愛していました。彼女はいつも私たち全員に時のカリフのために祈ることを促したり思い出させたりしていました。礼拝を極度に遵守しており、熱心に行っていました。金曜日の日はまるでイードの日のようでした。聖コランへの愛好について彼女は述べます。つまり彼女は数えきれないほどの子供たちに聖コランを教え、そして常に正しい発音をするように忠告していました。ムラビシルスラである彼女の孫のワカース・ホルシードは述べます。常に祈りと勉強に注目させていました。彼女は子供たちがより良い方法で訓練されるようにジャマートの歴史に関連する物語を通して子供たちにジャマートの歴史を教えていました。彼女の孫娘の一人は述べます。祖母は9人の孫娘が授けられましたが、彼女は私たちがラジナ・エマイラに奉仕することができるように女性である私たちに良い訓練を与えただけでなく、むしろ礼儀や道徳、ベールの正しい使い方、家の面倒を見ること、針仕事、そしてウルドゥ語の読み書きなど全てのことにおいて彼女は私たちにとって高級的な指導者でした。私たちが大人になるにつれて、彼女は私たちに夫や義理の家に気を使うことを促していました。そして私たちが義理の人々と一緒に時間を過ごしたということを彼女に教えたときはいつでも彼女はとても嬉しくなっていました。これらの義務に加えて彼女は私たちに十分な教育を受け、キャリアを追求することも奨励していました。イスラム的な習慣、つまり誕生日を祝うことなどに強く反対していました。しかし彼女は誕生日や特別な機会を記念したこともあります。なぜならば彼女は常に家族全員が揃ってハムドサナという詩を暗唱したり、回収礼拝を捧げたりするように言っていたからです。そしてまた述べます。カナダでアハマディムスリムとして彼女は私たちの育成の不可欠な部分であり、彼女は私たちがどうして自分の信仰と西洋社会のバランスを取ることができるかを私たちに教えました。つまりこのことについて導きました。ですからこれが新世代を扱うための母親や長老たちの重要な責任です。つまりどのようにして新世代を訓練し、彼らに宗教も教え、そしてこの社会に住みながら劣等感を感じることなく自分自身を適応しなければならないということにも注目させるべきです。神は彼女を許しと憐れみで扱い、彼女の階級を高め、彼女の子供たちや子孫も彼女の善行をし続けることができるのを助けてくださいますように。
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر